そうです。本当にね、6周年終わった次の日ぐらいなんですよね、ちょうど。そう、なんか喉が最初痛かっただけで、その後この辺が来ました。ピカピカありがとう。鼻シュッシュだよ。鼻シュッシュ？かわいい鼻シュッシュ。鼻シュッシュ。ヤギスバーバーありがとうございます。イケちゃんに鼻うがいをおすすめされました。私鼻うがいやったことなくて、なんかこっちの鼻から入れてこっちの鼻から出すらしいんですけど、水みたいな。水？なんか洗うらしい。鼻うがいやったことなくてさ。鼻うがい怖い。なんか自分でやるの怖い。ありがとう。でもなんかイケちゃん曰くあれはめっちゃ気持ちいいって言ってた。鼻うがい気持ちいいですよみたいな。なんか鼻が詰まってた時にやったらめっちゃ気持ちかったって言ってた。ありがとう。そう、専用のキットあるらしい。そう、鼻シュッシュしてる。早く治ればいいのにね。なかなか治らん。タコとなんだこれは。なんか水色のありがとう。ありがとう。ありがとう。サンドイッチも。鼻炎？そう、私も鼻炎持ちなんですよ。そうなんです。疲れもありがとう。そう、困りましたね。うん、鼻炎ってアレルギーなの？いや、分からん。副鼻腔炎、副鼻腔炎、副鼻腔炎。なんか鼻も悪いのめっちゃ。また今日もね、多分何度か鼻をかむと思いますけども、気にしないでください。本当にふわふわありがとう。蓄能？なんか前耳鼻科行った時、蓄能ですかって言われたことあるんですけど、自分で蓄能かどうかが分かんなくて、なんかこの辺が重たいらしい。でもあんま分からん。なんか鼻水がさ、この辺までいる。もうこの困りました。鼻腔炎多分そうなの、なんかよくわかんないけど。なんかレントゲンを撮ったんだけど、鼻のすっごい、もうすっごい詰まってますって言われて本当にすっごい詰まってますよって言われて、
レントゲンでねめっちゃわかるらしい、このもう詰まってるらしい、まあ通りが悪いの、なんか撮ってみたい、レントゲン。すごいよね、レントゲンって一瞬で撮れるよね。なんか歯医者のレントゲンも一瞬じゃない？なんか扉閉まった瞬間にさ、なんかそれではそこで動かずお願いしますね、ガチャガチャ、はい、と撮れましたよみたいな、扉をさ開け閉めしたら撮れるぐらいめっちゃ一瞬で撮れるよね、ガチャガチャ、はい撮れましたみたいな。病院エンジョイしてる？いや私の病院エピソードいっぱいあるんですよ、本当に本当にいっぱいある。そう、でも恥ずかしかったのは、病院エピソードで恥ずかしかったのはペダルと車輪と来た道とを大音量で流してしまった時が一番恥ずかしかったです。あの問診中、問診中っていうかあのお医者さんと話してる時に、なんか携帯ゴネゴネしながらずっとこう話してたらペダル流れて恥ずかしかった。そう。あ、なんだ、アップルのなんだっけ、なんかアップルミュージックが起動したんよ。ペダルの設定、いやなんかあれさ、なんランダムで流れるんかね、なんか勝手に流れるんよね。私よくさ気づいたらさ無謀とかめっちゃ流れとる。あの普段さイヤホンとか結構さしたままにしとんよ。で意見さなんか分からんけどね、曲がランダムで流れたりする。息をする心、え今日薬局で息をする心聞いたよ、ハッピーハッピー、どうぞ。ええ、これ何ですか？カルピスです。カフェです、カフェすか、頼んでも頼んでないのにカルピス来たカルピスが来ました、急な、え、びっくり、ありがとう。聞こえた？聞こえたかな？うん、作るタイプのやつだ、あの原液と割って、なんか味わかるよね、味ちょっと違うよね、原液と割るタイプのやつ。わかる、濃くできるからね、好き、濃いめのが好き。しかもこのストロー付き、喉が痒い、かい、炭酸水で割る、え、あれじゃん、そうだカルピスソーダ、うん、嬉しい。何かしたか？え、何？なんか入ってる？全部飲み切ったらなんか出てくる？指輪みたいなそんなことない？なんかご褒美入ってるとかないかな？サプライズ、サプライズ、ありがとう。
最近はお姉ちゃんと面接ごっこして面接ごっこしてます噛んだ面接ごっこしてます。さっきも姉ちゃんと面接ごっこしてましたショールーム前にね割と面接ごっこするんですよ。何の面接かっていうと、なんか面接官とあの受験者に分かれて、なんか会社に入るための面接、あ御社を受けた理由は何ですかとかって言ってであの御社じゃないな、いやなんかそう面接会社の入社試験、あそれあそれをやるあの面接してますであの急に始まるの失礼します、あのでなんでこの会社を受けようと思ったんですかって言って何の会社ですかって言うとこから始まって、あうちの会社はこういう会社なんですよ、なるほど私がこの会社を受けようと思った理由はこれ最近これにハマってて面接を始める。いや面接を受けたことがなくって、その面接っていうか、まあ、アイドルの面接あるんですけど、あのどっちも面接官をやるんですよ。どっちも会社に、でなんかそう面接受けたことないからちょっと面接の体験、学生時代に一番力を入れたこと、なんでしょうか。私こういう面接本当に苦手よ。みこさんの面接、ああみこさんはねテストがありましたね。お守りとかの試験、なんかあのどういうお守りかとか、なんか勉強したとか、なんかお守りについてとかお札についてとか全部勉強して試験があったの。テストした。うん、みこさんのそこの神社の、わっ姉ちゃんありがとう。そうで、あと講習会っていうか勉強会みたいな参加したりして、あとはなんだ実習じゃないな、なんて言うんですか、その実際に中で練習したりとかして、そのあ実技、クピカありがとう。でもね実際にやってみるとわからないことだらけで大変だったりもした。あとみこさんは基本暗算してくださいって言われたから、電卓をあんま使わなくって、でなんか計算弱いから結構しんどかった。あとなんかお正月にやってたから、お正月になんかやっぱりすごい、なんだろう、お守りだけじゃなくって、なんか親戚分のお札とか、なんか自分ち親戚もいとこみたいな感じで、もう複数枚買われる方とかいて、そしたら余裕で会計が1万以上になって、そしたらもう大変で間違えなかった。なんかさ私さ一瞬脳がねもうねあの停止して、でみたいな感じでこうやって頭の中で必死に数えてたら、あいくらですってあの言われたことがあって、その購入される方からいくらですよって逆に教えられたことがあって、めっちゃありがとうございますってすごい恥ずかしくて、あすいません、あ本当ですかみたいな、早いなみたいな、計算早いな、1万円以上買う人めっちゃいるのよ。それが本当にたくさんいるの。
私もびっくりした。ソロ版？ちょっとソロ版はちょっと使えんかもしれん。難しいソロ版。なんて言って私の、ようこそご参拝くださいました、ようこそお参りくださいました。あ、くじ引き係あったよ。なんか担当があってさ、おみき係とかくじ引きお守りとかいっぱいなんか担当があるので、その全部その交代で回していくんだけど、あ、くじ引きじゃない、おみくじかおみくじですよで、そうそう、なんか担当で回してって、なんかいっぱいこういろいろあってさ、何が当たるんですか何も当たりません。あのおみくじです。ん、おみくじです。踊る係はなかったな。大吉少ないですか？ちょっと私もそれわかんないです。でもさ、大凶ってめっちゃ少ないらしくてさ、大凶、なんかこれはあの聞いた話じゃないよ、あの全然噂によると大凶は少ないって聞いたことがあって、だから大凶引くとある意味大吉だみたいな、ある意味運がいいみたいな聞いたことある。多分大吉よりも全然大凶の方がもう本当に少ない。逆にね マイケルの生写真ぐらい確率低い。え？そうなの？確率低い？大凶見たことない。そうだから大凶あんま聞かない。そうなんです。うん、二呼吸巫女さんしてないなお話し会でも次のお話し会はチャイナする予定。チャイナとなんかね、4月2日連続である日が多いんだよね。15、16ある。何？え、赤色？あともう一個は決めてない。服何の服にしようかな難しい。青も持っとんよ。
みこさん。たらお姉ちゃんに15は赤で16が青にしたらって言われて2日連続しかも色違いでみこさん着ろよみたいなえーって。いや私服にしようかな普通に。みこさん、あ、なになに、私なんて言った？チャイナ、あ、チャイナだよ。あれみこって言った？もうダメや。何言ってるかもうわからなくなってきた。パジャマ？パジャマ。え、パジャマ。パジャマでお話し会めっちゃ楽なの。本当にめっちゃ楽でも家にいるみたいな気持ちになるんよ。めっちゃ楽。パジャマのお話し会どっかパジャマにしよっかな。パジャマドライブ？テレレレレレレレテレレレレレ秘密のデートパジャマ姿みたい。可愛いパジャマじゃあ手に入れよう。まあ、15、16はみこさんじゃなかった、なんだっけ、あ、チャイナとなんかにする。最近さ、暖かかったり寒かったりするからさ、あれだな、で浴衣？え、浴衣、ね、私さ自分でさ浴衣着れないんだよね。着付けで着てもらわないと。浴衣の着方がさ、浴衣の着方なんか言いふんじゃった。浴衣さ、なんとなく着方はわかるんだけど、自分一人で着たことないな。浴衣着物難しい。自分で着れるようになったらかっこいいよね。なんかね、そう、なんかお話し会とかで浴衣着るときは大体着付けをしてくださる方がいらっしゃって、着付けしてもらうんですよ。いや、崩れたりしないように、着崩れしないように。そう、帯難しいよ。上下セパレート、え、待って、何あれ、なんだっけあれ、ジンベイ、それってジンベイじゃない？ジンベイ持ってるよ。ギャルになるジンベイギャルのジンベイちょっと、ただいまただいま、やばい。気にしない？音？
泣いてるように見える泣いてません息ができない、息ができない、あー夢の中なら自由に、しんどいよ。だってさ、息ができないからさ、私ね、鼻呼吸でじゃないとなんか眠れないの。なんか口呼吸じゃもうほんと眠れなくって、なんか鼻で呼吸しないとなんか嫌なので、寝つきが浅くって、でパッて起きると口開けて寝てることに気づくんですよね。口開いてて、口で息してて、困ります。口呼吸してる、口呼吸体に良くない。でも鼻が詰まって息ができんのよ。ラーメンはすすれる。今日ラーメン食べたよ。今日さ、二郎系ラーメン食べたの。さ、大中小みたいな感じであって、で、まあ、もうもちろん小頼んだんですよ。食べきりたいから。麺 100g ぐらいの小頼んで。で、なんか野菜、ニンニクが、それも、あ、なんか多め、普通、少なめってあって、で、まず、なんか、普通ぐらいにしたんですよ。そう、池ちゃんと食べに行ったの。でなんかそしたらもうこんなモリモリで出てきて、麺 100g でもうマジでお腹いっぱいになる。本当に、いや、そう、あの小でもめっちゃ多いんよ。しかもさ、なんかこう平たいさ、なんていうんですか、極太麺みたいな麺なんですよ、二郎系の麺が。だからその汁、スープを吸うのが早くって、そうだからなんか天地返しとかあるけど、もうそれができないくらい野菜も乗っかってて、マシじゃないよ、マシじゃないのにめっちゃ多かったよ。ありがとう。そう、ごわごわな感じ、めっちゃお腹いっぱいになって、なんか油、やっぱ油がね、こってこてだから。ジロ系好きなんだけどね、量は食べられません、やっぱり。なんで言ったの？私は二郎系好きで、池ちゃんはなんか二郎系に、お店で二郎系を食べたことがなかったらしくて、でなんかコンビニとかウーバーとかの二郎系は食べたことあるけど、お店で食べたことがないみたいな話してて、じゃあ二郎系行こうって話になって、もうね、やばかった。そしたらさあ、お疲れ、はた、ありがとう。なんか池ちゃんがさ、私なんか途中で、なんかまだお腹は全然いけるんですけど、もう胸がいっぱいなんですって言い始めて、え、どういうこと？みたいな、なんか私今日ずっと緊張してたんです、もう胸がいっぱいでって言い始めて、え、どういうこと？みたいな、私はお腹がいっぱいよ、もうみたいなお腹いっぱいだけどどういうことみたいな、私はお腹はまだ大丈夫なんです、入るんですけどみたいな、もうこの辺がみたいな言ってて、どういうことかちょっと謎なんですけどそう、ラーメン食べてたら言い始めて、いや今日はなんか朝から緊張してたんですって言ってて、
ラーメン食べて胸がいっぱいになった。何話したの？池ちゃんと？え、ゆうちいろの話したや。何の話したかな？プロフィール。すごい、プロフィールとか言ったらお見合いみたいになっちゃった。違うね。プロフィール、でもなんか何人兄弟ですか？とか。いや、そんね、意外と知らんのよ。メンバーのそういう、なんかプロフィール。何人兄弟なんですかとか、なんか普段はみたいな。なんかその個人情報とか基本プロフィールみたいなも話したし、なんかさ、池ちゃんと一緒にいたらさ、なんか、いやもうね、歌のことが気になってしょうがなくってさ、なんか「いけちゃんってどういう練習してるの？」みたいな、めっちゃ聞いちゃう。ありがとう。19歳、そうだよ、いけちゃん19歳。なんて言ってた？なんかこういう、こうなんか昔はこうやってやっててみたいな、ここでこういう練習しててみたいな。そう、カラオケ行かなかったの？いや、もうそれは私がお金を払わないといけませんからね。もうコンサートでしょ。もうただで聞いていいんですかってなりますからね。私が、いや、歌ってくださるんですかって、コンサート料を払わないと。うん、私は歌いません。ありがとう。いや、本当にね、なんか私、歌が上手い人ってさ、絶対音感がさ、なんか結構ある人が多いなと思ってたんだけど、なんか池ちゃんは「いや、絶対音感とかありませんよ」みたいな言ってて。そう、私絶対音感とかないんですよみたいな。でもなんか普段拍手の音とか聞いて「あ、これファの音だよ」とか言ったら大体みんな信じるんですよね、ハハハハハみたいな言ってて。なんかそう池ちゃん絶対音感一個もないって言ってて。いや、まあ、イケちゃんが確かに拍手の音聞いて「これファだよ」とか言われたら、確かにイケちゃん言ってたら信じるよね。あ、そうなん、これファの音なみたいな。でもそう、イケちゃんは「絶対音感はないです」って言ってて。でもね、私が出会う、そう、歌が上手な人、結構絶対音感ある人多いなと思って、みちゅさんとかも、とかあとゆらちゃんとかも、なんかすごい、なんかめっちゃハモったりするし、そう、音感がすごい。ね、すごいよね。なんか私さ、いや、葵さんもあるよ。葵さんはだってあれじゃん、もう聞いてなんとなく弾けるみたいな感じだから、耳コピーできるのはありますね。ピカピカ、ありがとう。ね、すごいよね。うん、なんかイケちゃんは謎です。いや、マジで謎だなって。すごい謎だし、なんか面白い。で
でもね、なんかイケちゃんと話してたらね、なんかイケちゃんがなんかすごい寂しくなるみたいな言ってて、なんか私すごい孤独で寂しくなるんですよって、もうだからもし一人暮らしとかもするんだったらできませんみたいな言ってて、私もうどんな時も寂しくってみたいな。でもイケちゃん気にならない孤独っていうソロ曲歌ってるよねみたいな言ったら、なんかいや私孤独気になるんですよみたいな言ってて、いやイケちゃんあんなに気にならない孤独って曲歌ってるのに、よし気になります、ね、気になってる。いやでもね、イケちゃん面白い、面白いしめっちゃ話しやすい。マイキューももう一人暮らし無理なんかなまった一人暮らし無理か、うん、どうじゃろう。なんか私の場合一人暮らししても幽霊が一緒に住み始めそうあと5人ぐらい、一人じゃなくなりそう、共同生活が始まりそう、幽霊との。でも私ね、もし一人暮らししたらめっちゃメンバー呼ぶと思う本当に。え、なんかしかもなんか自分の部屋に来てほしい、自分が行くのでもいいんだけど、あ、自分が行く方がいいかな。なんかさ、メンバーがいたのにさ、なんかその部屋にいたのに家から帰る瞬間が好きじゃないんだよね。なんか静かになる家が好きじゃない、あの瞬間なんかちょっと切なくなる。なんか友達とか来ててさ、帰る瞬間ってちょっと寂しくならん？急に一人になった家みたいな、寂しい。ライブ終わりと同じ感覚？そうなの？ライブ終わり？うん、もう一人暮らししてた時割とメンバー呼んでたかも。今は読まんけど、お姉ちゃんおるし、お姉ちゃんと一緒に住んどるけんさ、読んでたよ。ショールーム終わりが切ない。え切ないの？そうなの？みんな？姉キューと変なゲームしとる面接官ごっこ、面接ごっこ。あ、終わっちゃったってなる。今日が終わる。ひゃ、シンデレラ中村って言われた
ゼロ時になったら帰らないといけないのみたいな。嘘、めっちゃいい呼び方やん、シンデレラ中村って。ありがとう。かわいい、シンデレラ中村めっちゃかわいい。やった、魔法が解けちゃうから。どっちが面接官？私もうお姉ちゃんもやるよ。まあこの場で見せたいぐらいこのゲームを。でもなんか事故りそうだから。ちょっと見せられない。採用されるの、いつも不採用。いつも不採用で終わるの。呼んでください、お姉ちゃん。姉ふえって言ってきた。あ、隣の部屋なんですよ、姉。どうぞお入りください。なんで？どうぞお入りください。なんで？どうぞお入りください。何？こちらへどうぞ。何？今日はもういや今日はありがとうございます。今日はあの時間をね割いてここに来てくださってありがとうございます。やるん？ありがとうございます。じゃあお名前から。大きいよ、名前ない。ノーネーム。あれです。じゃあうちの会社を受けた理由をよろしくお願いします。何の会社でした？何の会社かも分からず受けたんですか、あなたは。複数受けております。複数受けてる。第一希望じゃないんですか？第一希望です。第一希望。なぜ他の会社を受けてるんですか？保険です。いつもこの会話から始まる。いつも保険で他の会社も受けてるってとこから始まるんですよ。うちの会社はですね、うちの会社はですね、パンを作る会社なんですよ。それもうやった。パンを作る会社なんですよ。はい、パンやめよう。あ、ラーメンを作る会社なんですよ。はい、うちを受けた理由を教えてもらってもいいですか？ラーメンが好きです。朝昼晩ラーメンでもいい、その思いで来ました。あなたが私のこの会社に受かったらどのようなことを成し遂げようとしていますか？ラーメンの開発をします。具体的にお願いします。全人類が食べたことのないラーメンを作りたいと思っています。それはどのようなラーメンなんですか？これから考えちゃう。質問は以上でしょうか？なんか学生時代とか、まあ、今まででもいいんですけど、ラーメンにまつわるエピソードがあったらお願いします。ラーメンですか？はい、ラーメンじゃないとダメ。ラーメンじゃなくてもじゃあいいです。いいですか？はい。それはどのようなエピソードでしょうか？そうですね、あの活躍したこととか、このようなことがあったから会社で活かせるぞみたいな、この自分の頂点っていうか、頂点あ、長所っていうか、頂点じゃなかった。何頂点って、長所ってか、長所。ラーメンを作るのがうまいです。普段ラーメン作られるんですか？はい。
何ラーメン作られるんですか。泳いでるだけ泳いでるだけです。ラーメンっていうのは泳いでるだけでできるんです。はい、それではあの結果後日結果のは後日あのまたメールの方で、はい、受かりました。受かりましたか。いつもね面接終わりに受かりましたかって聞いて、あのそれはねまた後日あの、いや今日教えてもらわないと困るんです。いろいろとやることがあるので、まあね、あの他にもねあの受けてる方がいらっしゃるので、ね、受かりました。あのこれはまたねあの話し合って合格者の方はねまた後日、はい、メールの方で。そうですか、残念です。失礼しました。終わりですか。こういうのです。プチプチありがとう。姉貴は面接官して。いや私は面接官できるよ。うん、できる。やるわ。コンコンコンノックは3回でしょ。コンコンコン失礼します。中村舞。まだ100円。そうじゃ、昨日集団面接してた。そう、集団面接したよ。全然知らんね、見えん人と集団面接して。うるさいです。中村舞です、よろしくお願いします。ではちょっとお待ちください。はい、昨日何したっけ。昨日の記憶がない。昨日も面接してくれた。違う違う違う、なんか昨日は私グッズの会社に入ろうって。あ、そうだそうだそうだ、思い出した。あれがおもろかったよ。でも昨日はグッズの会社の面接受けてた。どんなグッズを作るかみたいな。そうだ、じゃあそう昨日もやってる。何しよう。なんかネタをください。え、何の会社にしよっかな。てか会社って何があるんかな、この世に。そう。何がって言ってもいろいろあるやろ。なんでもある。イベント会社。え、何イベント会社って。めっちゃあるらしい、なんでも。へー、例えば。タイ飯屋。タイ飯屋、タイ飯屋さん。不動産会社、うん、難しそう。大変じゃ。アイドル運営、マネージャー、マネージャーにならないかい？うん、アイドルのできる？私怒られそう。な、誰に？寝坊して。寝坊して。初期レケンね、寝坊する。絶対新幹線とかで寝坊して怒られる。寝過ごすってこと？うん、まあね、私の姉やからね、その素質はあるよね。え、マネージャーになろう。マジ？マネージャーってどうやったらなれるの？面接受けたらなる。面接受けるこんな感じ？うん、面接したりとか。いや、やめてくれ。事故りそう。したことないですよ。
昔マネージャーになりたかったんよ。でも何の？高校生の時ぐらい。高校生じゃない、中学生。何の？芸能人の。じゃあ STU いいやん。でもね、生半可な気持ちじゃなれないよ。ダメ、講師混同しそうやけ。なんかあの袖にサイリウムとか持ってきそうやん。最悪。そんなことしたらいけんだよ。うちわとか作っとるかもしれん。知っとる人おる？おらんよ。おらんよ。マネージャー、私のマネージャーなりたい？いや、だって家でもマネージャーやん。マネージャーじゃないよ。家でもマネージャーもせんといけんってことじゃろ。悲しい。家でもマネージャー、そのことみたいなもんじゃ、いや違うけど、そんな感じってことじゃろ。別に何するマネージャーって。マネージャーは何するか。マネージャーさんの職業とか。どこどこに何時ですよって。あ、なんかスケジュールとか。やめとくわ。心のマネージャー。あ、乗れるかもしれない。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。何、心のマネージャー。怖い。変なお店だ。どうされました？あの、やみました。ゆっくり寝てご飯を食べましょう。メンタルケアして。でも私なんか姉にもうやだみたいなのはしませんね。もう嫌なんだけどって怒りながらなんかいろいろ言うかも。なんか弱ってないくない？私基本いつも怒ってない。いや分からんけど、弱っとる時は話しかけてもみたいな感じ。なんか死んどる。反応がない。反応がない。違う、ないの。話しかけても、みたいな、みたいな。フラッて。姉は弱ってる時は、なんか何も喋らんくならん？確かに。自分の部屋にこもり始めん？弱っとる時って何？分からんけど、なんか元気ない時みたいな。元気ないかな。元気です。なんか喋る時めっちゃ喋る。喋らん時はめっちゃ喋らん。二人でゲームやってる？え、やってない。え、やったじゃん。やったっけ？ルイージ。あ、そういうこと？え、違う。え、違う、あの、なんていう、同時対戦的なのかと思った。あ、やってない。ジョイコンがないです。何ジョイコンって？あれじゃないん、ジョイコンって。白いのあるじゃん。あ、あの2個のやつ、あれ、あれ1個ずつですか？使える。あれに違うよ。わからん。あれじゃあできんやつもあるじゃん。しゃ。あれでできるのかな。よっしゃしゃしゃ。あれ持ちにくい。1個だった。コントローラー、ジョイコンっていう。ジョイコンって高いん。ジョイコンって何の略なん。しゃ、エンジョイコントローラー。知らんのよ。ジョイコンのコンは多分コントローラーのコンだよね。まあ多分そう。最近この人ルイージゲームで生き生きしてます。ゲームやろ。言い出した。つけてゲームつけてね、早く。自分ではつけんけど。で、終わったら。終わったよ。終わるん、これ。終わった。終わったよって渡す。
これ切ってよって一回も自分であそこに差し寄るの見たことないどうやってやるか分からんのよ。でなんかいつも説明するんですよ、消す時に、あのねこれはスリープって言ってねみたいな、こうやって消すんよみたいな、でねこのジョイコンってのはねなんか刺すんよみたいな、充電せんといけんのよみたいな。昨日もご飯ができたのに割と直前までゲームやったこうやってめっちゃ怒りながらめっちゃ怒っとる、何これ怒りながらゲームしとる。私さ対戦型のゲームじゃなくても怒るんよね割と。ありがとう。暴露？私の暴露ではないよ。私も姉貴の暴露したい。もう何もない暴露することが。いつも違う、うわなんか言おうと思ってたのに。何？今度言ってやるって私が言ったこと。何？いや忘れたよ。怖い。何だったっけな。何やろ。忘れたわ。私もなんか言いたい。いや言わんで。今言うことがない。困った。何毎日夜けん言うこと寝てくれていい、シャルシャルメディティダメって言っても言われとる月の日には。えなんか私今日も言ったよね、これショールームで言っていい、でもそれもうやめて、ダメダメダメよ。でダメって言っても言うんよ、なんかダメ言っていいの質問の意味がない。いやなんかダメって言われてもそっから粘るんよ、ちょっとあのいいみたいな、え本当お願いいいって言って、いやもうダメうーんみたいな感じだったら言っていい。もう言うよみたいな、なんか勝手に決められる、お願い言うねでもね面白いんよそれが、面白くて面白くて、ダメって言われたのに全部言われる、もう言いたくてしょうがない。クマとパンありがとう。そうでもね、絶対に面白いことでそんな姉貴が嫌われたりすることないよって感じのことなのにダメって言うんですよ。秘密主義なんですよね。秘密主義とかじゃない、なんか何やろう言われすぎてわからん何が言われたか。でもねここでの姉級人気高いんですよ。え人気人気、あ人気、うん、みんな姉級姉級好きだ姉級って感じ。それは言うだけよなんでそんな疑ったの言ってね、言っとるだけよなんでちょっとなんかネガティブな、ネガティブとかシマイファン姉貴推しです。姉貴結婚してだって。え無理え何無理無理って言った今、結婚してよってだって無理なもんには無理って言っとかんだねすごいバッサリ切るやんだってじゃあいいよとか言ってどうすん？まあ確かに。じゃろ？どうやってね、難しい、確かには難しいですよね。濁すんですか？何が正解？いやわからん、私これ正解とかないと思う。自分が言われたら結婚してやって。うん、なんて言うの？ええー、わからん。推しに結婚してとか言わないもん。え、でも違う、お話し会とかで言われるんじゃない、言われん、あ、結婚、うん、ちょっとそんな、そういうのは聞かないでもらっていいですか、今ちょっと恥ずかしいんで言いたくないんですよね、あんまり。アイドル返しをするんですね何それもう無理なんだけど、本当にいや、わからんじゃん、本当に結婚するかもしれんよ。
そっか、うん、じゃあ辛いよ。だって姉貴はさ、ここで顔出しもしてないけんさ、ご縁がありましたらお願いしますって言うんじゃんそんなお見合いみたいなこと怖い。ちょっと今なんかすごい、いや何が正解なんかなと思ってえ、じゃあみんなに何が正解か聞いてみて、正解はあるのか知らんよ。難しいね、そういう難しい質問をしてはいけませんっていうこと、質問じゃないか、そういう難しいことを言ってはいけません。ちょっとこのトークテーマは難しいですね。難しい、難しいことは考えんとこう。でも姉と結婚は確かに難しそう。その姉を見たことだって、顔出ししてないもんね。おるかもわからん、おるかわからんの怖いんじゃけど今すごい、存在がおるかわからんって言われたら怖いわ。見てないのにさ、おるかわからんじゃんロボットかもしれんよ今。いや私が断言するにはいますいますとか言わんと。スイッチの次って出るんかな。この中に任天堂さんはいらっしゃいますか。え、いますか任天堂の人。ね、そう。あ、マリオの映画があるよ。あね。そういえば。クリボー出るんかな。さあ。いても言えない。それなすぎる。え、そうなの。ん？いや、いてもさ、次はないですよとか、ありますよとか、情報がさ、そんなゆえんじゃ。確かに。なるほど。でもないだって。なんで？なんで今最近スイッチを買ったのにそんなこと言う？最近買ったけど出たらどうしようって思った。あ、今阻止したいん？阻止じゃないけど。次出るの。まだ出んでほしいって思った。じゃあまだ出さないでください。お願いします。誰に？お願いします。まだ買ったばっかりなんですよ。出さないでください。お願いしたら出んの？出んかもしれんじゃん。まだやめとこうって思うかもしれんじゃん。その発想はなかったわでもそんなすぐに出んくない？え、だってさ、私これのスイッチの前にゲームした記録 Wii なんだけど。任天堂の？分からん。ゲーム？うん。え、Wii じゃない。え、なんなん？ Wii かも。スイッチの前ってなんなんかな？分からん。Wii じゃない？多分。あんな面白いゲーム作るの時間かかるよ。え、どういうことどういうこと、時間かかるか、うん、時間かかるよね。時間かかるよ。そんな簡単に出せんってこと。うん、そうよ。だってめっちゃ凝っとるじゃん。見た、あのゲーム、うん、だって分からんのよ私ら、どうしたらいいこれって。で、電話怒りながら攻略サイトちょっと頑張ってみるんよ。進まんのよ。もうなんか負けた気分あれさ、攻略がなかったらどうしとったんかね。一生進まんよね、攻略がなかったら、うん、調べられなかった。なんか私謎解きとかさ、そういうの苦手。うん、ゼルダ、何ゼルダ、あのあはんやーみたいな言う人かな違う、なんか剣持った人、剣持った人、いやーって言う人やんね。でもスマブラにも出てくる。ああ、スマブラで見たことある。ゼルダ面白いらしいよ。新しいのが出るよね多分。そうなん、でもやったことないの。面白いらしい。
マブラせんの？スマブラ買おうや。スマブラやりたい。絶対下手じゃん。やっぱやめよう。切れる未来が見えるわ。怒ってさ、あの自分が勝つまで終われんみたいになるかもしれん。下手そう。うるさい。でもルイジーはうまい。ルイジマンションはうまい。ルイジマンションうまいじゃろ、うん、幽霊吸うのは得意ない。幽霊吸うのはうまい。クマありがとう。マリカやりましたよ。姉がね。私やってないですよ。私あの車の運転苦手なんで、ちょっと難しい。イライラして、なんかイカスミとか投げられたら、イカスミ、あとなんかクリボーが引かれる瞬間を見たら心が痛い。引かれるっていうか、うん、ぶつかるんよ。いや一緒やん。クリボーがなんか邪魔して、なんかゆっくり棒を邪魔してない。クリボーが邪魔したせいでわーって。違う引いとるんよ向こうが。クリボーは悪者じゃない。クリボー悪くない。マジそうだった。クリボー倒せ。え、知ってるよ。だクリボーを倒すのに特化したゲーム。え、なんか前やっとったくない？違ったんか。うん、もう心が痛かった。あんなにもう何も悪くないクリボーがどんどん倒されてって。悪い系倒される。悪くないよ。ね、クリボーがさ、なんか敵キャラって言うけどさ、もう敵キャラってことはさ、あれじゃん、クッパの一員ってことだよね。でもさ、クッパとクリボーがさ話してるの見たことなくない？話すのクリボー話さんの。一緒におるところも見たことなくない？いや、手下じゃっけさ。手下な、そんな近くにおらんない。もっとしもべ。しもべクリボーが、うん、やっけあんな下の方に。悲しい。私は下っ端ダンサーか。クリボーが今何時？私も知らんけん。知らんけんね。はい。え、貸してくれる？みんなにね、聞かんとね。56分だって。今夜も終わりですね。さっきその話したんよ。え？なんか0時になったら切れるけん、シンデレラ中村って。おー、なるほどね。そう、魔法が解けるみたいな。絶対に切れるん、あれは。切れるよ。切れんかったことない。じゃあもうちょっと早めに切ったらいいんじゃない。どういうこと？なんでシンデレラじゃない、そしたら。なんでシンデレラじゃなくしたいん。12時にプツって切れるけ寂しいんやろ。もっと早めにバイバイすればいい。いやいや、いつ切っても寂しいものは寂しいでしょそうなん。え、切れることは一緒なんじゃけらしいよ寂しい。え、みんなに聞いとん？私に聞いとる？まあみんなに。寂しいって言ってる。悲しいね。今日が終わるんよ。明日何曜日？木曜日。1週間早すぎ。こうやって1週間が早くてさ、1ヶ月もすぐ過ぎるよね。1年もあっという間でさ、もう何十年もさ、つかあっという間に感じてさ。そして人は死んでいくよ。なんでそんな悲しいこと言うんよだって人生は短いけどさ、確かに短い。
何度ももダメだぞ。あっという間やけんな。早くやりたいことやらんとね。例えば、例えば、食べたいものいっぱい食べるとか。そういうことか。そう考えたらダイエットしとる時間なんかあれやんな。もったいないな。兄貴もお疲れ様だって。ありがとうございます。お疲れ様です。ちょっと誕生日、上吉さん、ケンジさん、マサさん、元町さん、きなぺこさん、高道 FC さん、くまねパパさん、東京のスワンさん、ボンちゃんさん、福太郎さん、りょうちゃんさん、ボタンさん、マクアラモンさん、ありがとうございます。皆さんもおやすみなさいませ。おやすみ。おやすみって言って。おやすみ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 。まね。おやすみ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 。またね。バイジャラポー。